今回出現した巨人の正体がラガコ村の住人。つまり巨人の正体は人間であると。まだ確証はないけど。じゃあ何か。俺は今まで必死こいて人を殺して飛び回ってたってのか。確証はないと言っただろう。エルビー、お前何を笑ってやがる。何でもないさ。我々はまた一歩真実に近づいたというわけだ。たった一歩か。踏み台にした巨人と人間の数にしちゃ割に合わないな。だが確実な一歩だ。我々はいずれ必ず突き破る。真実を隠している壁を。